はい、お願いします。こんにちは、シンガーソングライターのゆうじと申します。今日は寒い中お越しいただきどうもありがとうございます。僕と、安城さんで今日は演奏させていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。ソロという曲でした。深い森という曲を。受け止め
確かな光、逆さまの言葉だけが過去を照らした、色褪せた景色に数えきれない記憶に見失った明日に何度も手を伸ばした。開いてく深い石の淵から立ち上がるように、光は澄んでく闇を開いてく。Thank you.
シエラという曲でした。改めましてシンガーソングライターのユージと申します。栃木県で活動しておりまして、今日は千葉県の地輪車さんで演奏させていただけるということで、お邪魔させていただいて いただいてます。普段、栃木県のライブハウスとか、がよく演奏させていただくことが多いので、こういった場所で演奏できるのがすごく新鮮で、毎回来るたびに新鮮で、一緒にご一緒してくださるアーティストの方も素敵な方ばかりで、とてもここがいつも楽しみに来させていただいてます。今日は同じく栃木県出身の、安城正人さんと、ご一緒させていただいて、実はこちらにご縁をいただいたのもその安城さんの、なんだろう、そうですね、安城さんのご紹介でありがとうございます。で、出させていただいて、とても嬉しい限りです。続いて日光という曲です。栃木県の日光市をテーマに作った曲です。流れる
日光といえば、ちょっとこの前この日光の音源を作って、YouTube にアップしようということで、実際に日光に行ってスマホで写真、画像、動画を撮りながら、ミュージックビデオを自分なりに作ってみたんですよ。でそれがYouTube の方にアップされてますので、もしよかったらご覧になってください。もともと自然というかが好きで、僕去年、キャンプに興味を持ったんですよ。でキャンプの道具をちょっとずつ集めて、で集め終わったのが去年の12月ぐらいだったんですよ。でキャンプ
ャンプ場に行こうかどうしようか迷ってて、とりあえず家のベランダでキャンプしてみようと思ってテントを出して、寝袋に入って寝てみたんですけど、あまりに寒くて30分後ぐらいにはもう家のベッドで寝てましたので今年はすごくこれから暖かくなるのがとても楽しみで、ね、そんな自然とリンクするような曲も今年はたくさん作れていけたらなと思っております。ぜひ栃木は自然が豊富なのでよかったら遊びにいらしてください。ウィンドという曲です。Thank you.
で青い絨毯という曲です。今日はありがとうございました。この後安城さんの演奏もぜひ楽しんで、良い一日をお過ごしください。どうもありがとうございました。ハイライト、時は満ちてく。
咲いた花。